はい、どうも、パーカーです。今回なんですけど、スタバ信者の一日ということで、まあ、信者というか、もう、スタバ気違いなんですけど、その様子を撮っていこうかなというふうに思います。まあ、要するに、今、たまたまね、東京にいるんですけれども、そこね、いろんなスターバックスをね、巡っていこうというふうに思っているわけです。そもそもね、あんまスタバについて全然知らないという方もね、たくさんいらっしゃると思うんですけれども、まあ、スタバっていうのはね、まあ、あの、一コーヒーショップみたいなもんなんですけれども、その特筆すべきことは、あの、スタバに行く人がね、勝手に信者になるっていうね、そういう魔性のカフェでして、まあ、その魅力をね、今回、めちゃくちゃ僕、スタバについて勉強してきましたから、ただの信者なんで、それはね、ちょっとうんちくを交えながらね、あの、紹介できればいいんじゃないかなというふうに思っているわけです。まあ、ちなみに僕はね、スタバの全店舗をね、制覇したいとかいう野望も持ってるんですけれども、日本でもすでにね、1500店舗くらいあるらしいんですよ。1500って、まあ、制覇しようと思ったらね、週1くらいで行ったら、ね、どれくらいかかるのか、3年くらいかかるのかなって思ったら、あの計算したらですね、あの30年くらいかかるっていう感じの計算が出てきて、ひえーと思って、死ぬまでね、もしかしたらできないかもしれないんで、今日ね、あのできる限り進めます。頑張ります。まあ、記念すべき第1店舗目は、JR の高輪ゲートウェイ駅に、ね、やってきました。まあ、ここにもスターバックスがあるという情報を駆けつけたんですけど、なんかここいろいろ先端行ってまして、なんかもう AI 搭載の無人コンビニみたいな、そんなもんね、あったりするらしいです。さて、どんなスターバックスを待ち受けているのか。まあ、ありました。まあ、全面ガラス張りのね、まあ、清潔感あふれるお店ということで、入りました。まあ、朝だからね、なんかフードメニューみたいなのがいっぱい余ってますね。まあ、別に僕最近朝ごはん食べれない体になってしまったんで、食べないんですけど、それよりね、ラッキーなことに、テイスティングっていうんですか、それがね、偶然当たりました。当たったとか、そういう仕組みなんかもわかんないけど。ジンジャーブレッドとシロップを使ったイベミストになりますので、はい、お待ちの間、ありがとうございます。簡単にお待ちください。ありがとうございます。結構レアのことなんですけど、なんかね、このシーンみたいなやつもらいました。全員がもらえるわけじゃないし、僕の目の前の人ももらってなかったんで、なんか普通に気まずかったです。まあ、ただ遠慮なく飲んでいきます。で、この試食に関して僕めちゃくちゃ思い入れがあって、昔ね、僕、大学のね、編入試験、勉強してた時に、スタバでよく勉強してたんですけど、なんか夜までずっと勉強してたから、なんか夜になったらね、なんかスコーンとかのね、なんか差し入れをタダで持ってきてくれるんですよね。うん、しかもそれをね、ほんとずっと続いて、めっちゃ応援してくれてて嬉しかったですね。結局落ちたんですけどね。ちなみに、ここの蓋の穴なんですけれども、なんか聞いたところによると、こっから飲む方がね、一番この中の泡とかコーヒーが絶妙なバランスで混じり合って出てくれて美味しいらしいですね。だから蓋開けてね、飲むのあんま良くないらしいですね。まあ今回はね、ちょっと贅沢にもね、スタバに行きまくりたいということで、まあ行くたびにね、せめてなんか勉強とかね、しようかなというふうに思っております。でね、お次はこの中目黒っていう場所へやってきました。まあ、僕ね、正直東京の場所はもう興味なくて、スタバにしか目がないんですけれども、この道中もね、なんかいろんなスターバックスが大量発生してたんですが、まあ、目的のお店ではないので、泣く泣くスルーしました。はい、それではね、本日2店目のスターバックスへやってきたんですけれども、ここはね、結構特殊中の特殊のスターバックスでして、というのもね、まあ一言で言うなら、世界で5つしかないスターバックスのうちの一つがね、ここのね、中目黒のスタバなんですよね。まあ何のことなのかっていうのはね、今からちょっと中に、ね、潜入したいなというふうに思って、潜入っていうか別にスパイじゃなくて客なんですけどね。中入って思ったんですけど、もうここはね、普通のスタバと思わない方がいいですね。もうメニューから何から何まで違いすぎる。うん、なんか初めメニューいりますかって聞かれて、僕結構詳しいからいらないって言ったんですけど、こういうことあったんですね。全然普通と違いすぎて、何が何やらわからないっていう話なんですけれども、ドリンクとかもね、もう見たことないやつばっかりでした。でね、まあ、何が世界に5個かと言いますと、このね、でっかい機関車みたいなやつなんですけど、まあ、ここ実は焙煎所になっていて、まあ、焙煎っていうのはね、まあ、コーヒー豆を、ね、加熱したりすることらしいんですけど、まあ、僕もよくわかってません。もうただのね、コーヒー好きじゃなくてスタバ好きっていうのが露呈してしまったわけですけれども、ただね、コーヒー豆っていうのは、なんかこう、タバコの煙とかめちゃくちゃ吸うらしいから、それでスタバは禁煙らしいですね。そのこだわりがね、すごいなと思いつつ、逆にタリーズとかはね、そのスタバの近くに喫煙できるコーヒー屋さんをめっちゃ大量に作ることによって成長したっていうね、逆の立場なんですけど、まあ僕はスタバ派ということで、別にタリーズもまあ悪くないと思うけど。エッグのクラッテをお願いします。エッグのクラッテをかしこまりました。ありがとうございます。エッグのクラッテの中に入るプレット、今日はこちらの3種類からお選びいただけます。はい。なんかね、コーヒー豆の種類を自分で選べるらしいんですけれども、正直別に僕コーヒーはね、味はもう分かってないんで、どれでもいいかなと思いつつね、このディカフェっていうね、
カフェインが入ってないやつを選びますって。まあ理由は簡単で、僕ね、この後ね、まあスタバあと何軒行けるのか分かんないけれども、まあコーヒー飲むことになったら、確実カフェイン飲みすぎで致死量を達してしまうからね、スタバの行き過ぎで死んでしまうっていう、スタバ氏だけはね、何としても避けないといけませんから、このカフェイン入ってないやつを選びました。味はね、めちゃくちゃ甘かったですね。正直ね、これ甘いもの苦手な人だとね、飲みきれないぐらい甘かったです。ちなみにね、これ4階建てになってるんですけど、これをね、建築したんが、さっきの高輪ゲートウェイ駅をね、作った人と同じ熊健吾さんっていうデザイナーの人らしいですね。うん、そんなコラボありますか？ね、今はちょっと渋谷にやってきました。渋谷のね、なんか俗に言うハチ公前っていうところらしいんですけど、ここは一日一回はね、YouTuber が出現するみたいな、ね、そういうスポットらしいですね。もう別に僕はそんな YouTuber ってわけではないですから、ちょっとスルーしておきます。まあ、そんな渋谷のね、超ど真ん中にね、めちゃくちゃ有名なスターバックスがあるんですけれども、それがこの目の前のやつですね。まあ、中に入るってわけでもないんですけど、まあ、さらっと紹介だけね、しておきたいなと。ここね、家賃が高すぎて、ずっと赤字らしいんですけれども、なんか噂によるとね、ただなんか広告宣伝のためにね、なんかずっと残してるっていうね、さすがスターバックスの戦略だなって。なんかマクドもね、なんか同じようにね、あったらしいんですけれども、なんかそこは独立採算制でね、潰れちゃったらしいですね。オツです。はい、それではね、また移動してきました。今回がね、今日3つ目のね、スターバックスということで、銀座松屋通り店っていうね、銀座にあるやつなんですけど、まず銀座っていうのも僕はあんま知らないんですが、なんかね、周り見たらね、なんかマジで、なんかヒカキンとかね、みたいな人ばっかりいるから、一見こう、何の変哲もないタワーのね、スタバみたいに思われるかもしれないんですけれども、結構キーなお店でして、というのもね、キーというか、まあ、原点ですよね。つまり日本のスターバックスの第1号店なわけですね。そもそもね、アメリカの次のスターバックスっていうのは日本なわけなんですけれども、そう、まあ、別に当時の名残がそんな残ってるわけではないと思うんですけれども、まあ、ちょっとね、ここはね、行かざるを得ないということでね、まあ、行きたいなというふうに思います。まあ、第1号店にやってきたということで、もう当時からね、ずっと残ってるこのシナモンロールっていうメニューを、ね、選びました。あとスコーンとかもね、ずっと最初からあるらしいですね。で、フラペチーノはね、ちょっと日本のお店ができてたぐらいの時に、まあなんか発明されたらしいんですけれども、なんかね、フラペチーノっていう名前自体はスタバ以外で、ね、使用禁止らしいですね。なんか特許みたいな。で、一服するためにね、ちょっと本を読みました。まあ、これはね、スタバのね、言うことがいろいろ書いてる、なんかスタバの偉い人がね、書いた本なんですけれども、まあね、1500円っていうちょっと高めの値段設定を消せないですけど、面白かったんで、まあ、よしとしましょう。まあね、スタバでね、なんか本読んだりとか、なんか作業してる人に対して、なんかちょっと生きってるみたいな、なんかそういう風潮あるじゃないですか。それね、ほんとやめてほしいんですよね。そもそもそんな生きれる人間じゃないですし、ただただもう人思いにここが一番集中できるからね、来てるんであって、決して生きてるわけではございませんっていうのを言いたいです。パーカーチャンネル。ちょっとさっきのスタバで異様に長居してしまったせいで、結構夜になってしまったんですが、なんとしても絶対に一箇所だけで行きたいスターバックスが残ってるんで、そこに、ね、最後行こうかなというふうに思います。ただね、ちょっと僕朝からパンとコーヒーしか口にしてないんで、なんか食べたいなっていうふうに思って、このね、ファミチキンじゃないか、スパイシーチキン、ファミマのね、スパイシーチキンっていう、ね、僕の大好きなね、やつをね、ちょっと買って、これだけ食わしてください。これが一番うまいね、ファミチキンとかより、これの方がうまい。こっちをファミチキンに改名すべきだというふうに思ってるんですけれども、うん、それはそうとね、次行くスターバックスは、結構特殊。スタバって、まあ、看板商品って言ったらね、フラペチーノとか、あとコーヒーとか、もしくはね、なんか抹茶ラテとかね、そういうティー系のやつなんですけど、それとは全部違う。スターバックスでお酒を飲んでやります、そんなことができるのかっていうの話なんですけど、これがね、できるお店がね、あるんですね。ちなみにお酒が飲めるっていう情報しか知らなくて、何のお酒なのか分かんない。これでね、ハイボールとかやったら多分僕飲んだことないんで、やばいですね。なんか果実酒とか、なんかそういう女の人が飲むようなお酒だったら僕も飲めるんですけど、ちょっと潜入してみます。はい、とりあえずね、ラストのスターを潜入していきます。まあ、年齢確認されてもいいように学生証を持ってきました。んでね、やっぱりここのスタバもちょっと普通のと違って、メニューとかもね、全然違うんですね。で、ここにアルコールって書いてますね。うん。ビールとワイン。この2つの選択肢あるらしいですね。ビール900円って高すぎないかと思ったんで、ワインにしました。このなんか3とか4とか書いてあるのよくわかんないけど。なんで赤ワインにしました。まさかね、このワインデビューがね、スターバックスになるなんて思いもよらなかったんですけれども、味はね、まあ普通でした。ブドウジュースの方が美味しいかな。それじゃあね、最後までご視聴いただきありがとうございました。さよなら。